見学ツアーの時、大ホールに行きます。素敵な大ホールです。左側、右側、裏側、天井にはステンドガラスが非常に多いです。で、左側から上から自然光たくさん入られます。ヨーロッパにはコンサートホールが多いですが、自然光で照明されるコンサートホールが非常に少ないです。カタルーニャ音楽堂全部自然光で、ここも裏側も天井もステンドガラス。特に天井のステンドガラスは横から見るとお水の水滴の形見えませんか？下から見るとこのようなステンドガラスになります。太陽をイメージしています。そのステンドガラス全部で1トンあります。これだけで1トン。お水と太陽をイメージしています。この音楽堂は音楽の庭、その遊び心でデザインされました。お水と太陽があると庭が綺麗です。庭です。なんか木ありませんか？こっち側。あとこの辺りバラをイメージしているデコレーション。このバラは白いバラと赤いバラ。白と赤はカタルーニャの守護聖人サンジョルディの赤い十字をイメージしています。バラは守護聖人サンジョルディの一つのシンボルです。このバラは建築家ルイス・ドゥムネキ・ムンタネアの一番好きな花でした。だからバラがとっても多いです。天井まで。この柱とこの形はヤシの木をイメージしています。または下から見るとクジャクの尻尾に見えます。何でも自然からのインスピレーションでした。動物から植物からのインスピレーション。このライトは木の実をイメージしています。ライトはフラットではなく少し斜めになっています。すべての実、すべての花、太陽の方に向いていますが少し斜めになっています。このカタルーニャ音楽堂1階、2階と3階あります。2146人収容できます。正面はそんなに大きくないです。でも裏側とっても深いです。全部で2100人ぐらい収容できます。舞台も素晴らしいです。舞台はコンサートによって広さ変わってきます。一人だけの歌手が来る場合は舞台とっても狭いです。しかしオーケストラ、そう90人100人ぐらいのオーケストラが来る場合は自動的に電気のエンジンで舞台が広くなります。100人が来る場合はそう客席1行目2行目3行目まで舞台の下になります。舞台は自動的に広さが変わっていきます。で舞台の裏側、まず真ん中カタルーニャの国旗、マリアさんもプライドが高い女性だと思います。カタルーニャ人はプライドが高いです。だから真ん中一番重要な場所はそう国旗あります。だから真ん中、国旗で左側と右側18人の女性のミューズ。その女性たちここから下までモザイクで作られました。でここから上まで壁から出ているテラコッタです。そう18人の女性は全部違う楽器を持っています。ヨーロッパ、アメリカ、アフリカからの楽器を持っています。楽器が全部違うのでドレスも全部違います。ヘアスタイルも全部違います。一個ずつ。この女性は歌を歌っています。楽器は自分の声です。他はそのフラメンコをイメージしている女性、フラメンコを踊っている女性、カスタニエタを持っています。またはヨーロッパ、アフリカ、アメリカからの楽器を持っています。全部で18人の女性、舞台の後ろ歌っています。この辺り。
こっち側、カタルの文化をイメージしています。この大きな木の下、3人の女性、歌を歌っています。ジュゼップ・アンセム・クラベ、1850年の指揮者。ジュゼップ・アンセム・クラベは作曲家でもありました。5月のお花というポエムを書きました。その5月のお花はその物語、3人の女性、大きな木の下で歌を歌っています。それをイメージしています。大きな木の下、3人の女性、歌を歌っています。カタルニア人はこの木と3人の女性を見ると、そのジュゼップ・アンセム・クラベのポエムを思い出します。カタルの文化。反対側、こっち側は国際音楽をイメージしています。まず下の方、柱2本作られています。クラシック音楽をイメージしています。で柱と柱の間、この写真見えませんが、ベートーベンの上半身があります。でそのクラシック音楽を思い出します。で上、馬たくさん作られました。ワグナーのワイルキレーを思い出します。女性、その馬を持っています。カタルの文化と国際音楽をイメージしています。ここ、一部しか見えませんけども、その馬、羽がついている馬2箇所、こっち側とこっち側ついています。じゃあ後ろロブが来たのですみませんでした。この音楽堂、石、レンガ、モザイク、タイル、鉄などなど全部カタルニア製です。外国から持ってきたもの、パイプオルガンだけです。ドイツ製です。このパイプオルガン3700パイプあります。正面には117パイプしか見えませんが、裏側深い部屋、6メートルぐらいの深い部屋があって、奥まで全部パイプでいっぱいです。全部で3700パイプぐらい。ドイツ製のパイプオルガンですが、長い間20年間ぐらい壊れていました。上からお水が入ってきて、天井から水が入ってきて、もうダメでした。18年ぐらい前にカタルニアの大きな会社、その修理代の半分お金を寄付しました。それと市民1人は1本のパイプの修理代お金を寄付して、その寄付金全部集めて18年ぐらい前修理されました。今は、聞こえます。たまにパイプオルガンのコンサート1時間ぐらい、この前は10ユーロぐらいでした。だから安いコンサートもあります。10ユーロぐらい1時間のパイプオルガン。とってもパワフルなドイツ製のパイプオルガンです。このカタルニア音楽堂は1997年に世界遺産に登録されました。現在毎年330コンサートぐらい開催されます。8月は夏休みにあります。8月以外ほとんど毎晩コンサートが開催されます。メインはクラシック音楽、あとジャズ、ボッサノバ、ポップ、あとスパニッシュギター、オペレータもここで、聞こえます。オペラ以外何でもできます。先ほど私たちが歩いたランブラス大通り、あそこリセウオペラハウスがあります。オペラは全部リセウオペラハウス。オペラ以外全部ここでやります。ここカーテンがないです。あとオーケストラのための堀もないです。だからオペラはできません。オペラ以外何でもできます。プライベートな建物でお金があれば借りることができます。たまに政治家のミーティングもあります。豪華な場所で。昔、ハーバート・フォン・カラヤン、モリー・ソラベル、パウ・カザーズ、みんなここでコンサートしたことがあります。バーサロナ、カタルニア、ここでした。超有名な建物です。角